ゴールドワンゴルフスクールのレッスン動画です。カンちゃんとマサです。ね、後ろにいるマサ君は11歳ですけど、最近ベストスコア試合で77出してます。ハンディキャップ12。こちらのカンちゃんは今ハンディキャップ 1.0 ですね。最近の試合では大きな試合で70で回ってます。今何の練習してるかっていうと、フェースに乗せる練習。今サンドエッジ持ってですね、ボールを前に飛ばしてますね。後ろからこう。はい。ね、これ手首使っちゃダメだそうですね。とにかく体の周りをね、円周を描くように、ラウンド、すごいほら飛びましたね。ネットまで飛んじゃった。ね、ほら、ネットの前飛んでくる。はい、じゃあコツを看護君に聞いてみましょう。コツは、手首を使わないで、左に回していくような感じ。体の体幹を使ってやるかな。そうです。はい。すごい飛ばしてますね。うお、すごいな。マシャ、向こうのネットまで届いてるよ。これ昔誰だったかな、日本のプロで。川岸さんかな。川岸良健さんがこういう練習してたね、サンドイッチで。これ最大どのくらい飛ぶの、カンちゃん。20メーターぐらい。20メーターぐらい飛ぶの。30メーターぐらい。おお、すごいな。ほら飛んでるね。ちょっと左目飛ぶんだけど、それはしょうがないよね。はい、左に回す。ボールもあれでしょ、トゥーガーで引っ掛けてるでしょ、少し。そうです。ね。これサンドイッチ飛ばない人にはいい練習ですね。手使っちゃいけないんですね。はい、ありがとうございました。左に回していくような感じ。体の体幹を使ってやるかな。そうです。はい。すごい飛ばしてますね。うお、すごいな。マシャ、向こうのネットまで届いてるよ。これ昔とにかく体の周りをね、円周を描くように、ラウンド、すごいほら飛びましたね。ネットまで飛んじゃった。ね、ほら、ネットの前飛んでくる。はい、じゃあコツを看護君に聞いてみましょう。コツは、手首を使わないで。誰だったかな、日本のプロで。川岸さんかな。川岸良健さんがこういう練習してたね、サンドイッチで。これ最大どのくらい飛ぶの、カンちゃん。20メーターぐらい。20メーターぐらい飛ぶの。30メーターぐらい。おお、すごいな。ゴールドワンゴルフスクールのレッスン動画です。カンちゃんとマサです。ね、後ろにいるマサ君は11歳ですけど、最近ベストスコア試合で77出してます。ハンディキャップ12。こちらのカンちゃんは今ハンディキャップ 1.0 ですね。最近の試合では大きな試合で70で回ってます。今何の練習してるかっていうと、フェースに乗せる練習。今サンドエッジ持ってですね、ボールを前に飛ばしてますね。後ろからこう。はい。ね、これ手首使っちゃダメだそうですね。